everyone! Welcome to Amy's Conversation Class! Amy の英会話レッスンへようこそ。皆さん、お花といえばどの花を想像しますか？本宮市ではどこにもかしこにも様々なお花が美しく咲いています。今日は本宮市をはじめ日本で見つけられるお花の英語名などを紹介したいと思います。まずは本宮市の花を見てみましょう。皆さん、本宮市の花が何なのかご存知ですか？はい、ボタンです。ボタンの英語名は Tree Peony です。 Peony の綴りには A がありませんが、この単語はピアニ、ピアニ、ピアニと発音します。本宮市だけではなく、日本全国では水仙という花が咲いていて、英語ではダフォディルと言います。実は水仙はイギリスのウェールズの国の花です。この花はいろいろな種類がありますが、すべて黄色い部分があり、とても春っぽいお花なのではないかと思います。皆さん、しばらく前に終わりましたが、6月は梅雨の季節でしたね。梅雨の季節というと、どのようなお花を思い浮かべますか？個人的に言うと、私はアジサイを思い浮かべます。アジサイは日本でもイギリスでもよく見られ、英語名はハイドレンジャーです。次の花は決して省くことはできません。皆さん、日本を代表する桜の英語名はご存知ですか？はい、チェリーブロッサムです。桜はサクランボの木、つまりチェリーツリーズの花なので、チェリーフラワーズの言い方も通じますが、ブロッサムの方が普通です。ちなみに皆さんはラグビーが好きですか？実は日本のナショナルチームは前に The Cherry Blossoms と呼ばれていましたが、今は Brave Blossoms、 勇気のある花という愛称で知られています。同様にイギリスのイングランドの女子ラグビー代表は The Red Roses、 赤いバラと呼ばれます。皆さん、本宮市のプリンスウィリアムズパークに行ったことはありますか？この公園にはオリンピックローズエリアがあり、そこでは毎年たくさんの多様なバラがきれいに咲きます。プリンスウィリアムズパークに行ったら、ぜひこのローズエリアを訪れてみてください。では皆さん、今回は本宮市で咲くお花の英語名を5つ紹介しました。次回は今日学んだ単語を文章に入れて英会話を練習したいと思います。ではお楽しみに。 See you very soon. Bye bye.